九州リースサービスプレゼンツストーリー、未来に残したいふるさとの風景。これはですね、なんじゃもんじゃといいまして、和名でいうと一つばたごというふうに言っております。50年前に先代の宮司がいただいたものを植えてからどんどん増やしていってですね、今200本弱ぐらいありますので。父はもう2年前に亡くなりまして、私がもうその後引き継いでですね、この木の管理をずっとやっております。葉っぱを隠すぐらいのやっぱり花がつきますので、本当に真っ白な雪をかぶったようなやっぱり魅力的な花ではないかなと思います。父が残したものという思いもやはりありますし、地域の方々がこうやって神社に訪れてくださる神社の象徴にも今なっておるような感じでございますので、地域の宝としてでもですね、父の思いというのが伝わっているのかなと思います。